ってる、ごめん。滝登り。失礼。下ネタやめてください。わらわら。特にの川流れ。汚ねえ。絶対許さん。下品。そもそも芋の反対ってなんだよ。よっしゃ切り抜くぞ。ハゲズル式。殴られた。ハゲズル式。人生で一番ムカついた。くしゃみもミュートしてたよな。わら。飛んできた。